あらららら、ウー隊長、ウー隊長、あら寝てるよこの人。おーい、ウー隊長。今ですね、ちょっとサービスエリアから出て非常にご飯も食べ満腹になって寝てしまったんですけれども、今ですね、僕が乗っているこの車、ショーファーパッケージというパッケージがついておりまして、僕の背もたれのリクライニングが最大限に倒しておりまして 43.5 度倒れております。もちろん足元フットレストも出ておりまして、乗り心地が非常にいいですね。もう本当に単純な言葉は非常にいいとしか言えないんですけれども、この僕の後ろにあるこの枕のさですね、触り心地というか柔らかさですね、これも抜群に良くてですね、もうなんていうんですか、空飛ぶ絨毯に乗ってこう空の上を漂っているかのようなですね、本当車に乗っているという感覚が全くないですね。で、僕先ほどちょっといじってみたんですけども、このサンシェードもですね、手元のボタン一つでこのように下げることもできますし、ここ上と後ろのですね、サンシェードもとルーフも全部手元一つで開閉ができまして、ま、寝ようと思ったらこのように全部暗くすることもできますし、起きて景色見たいなと思ったらもう360度ですね、全部見れる、至れり尽くせりな車ですね。この車ですね、リアエンターテインメントシートというものもついておりまして、後席ですね、助手席側と運転席側後ろにですね、このようなテレビのモニターがついております。これはですね、このリモコンで操作をするんですけれども、ここ、リアの L と R っていうのがここで切り替わるんですけれども、まあ、これリモコン一つでですね、どちらのでも動かせるということになっております。まずこのオン、電源を入れてみますと、今はですね、まずナビの画面が立ち上がりまして、その他ですね、ラジオがこれで聞けましたり、メディアというボタンでですね、テレビを見ることもできたり、 DVD を見たりですね、いろいろとできるんですけれども、まあ、音楽もここで聞けたりできますね。あとこのカーっていうボタン押してもらいますと、車の設定ですね、いじることができます。ここでこう車両設定ですね、したりしていろいろとできるんですけれども、このショーファーパッケージになりますとマッサージ機能がついておりまして、これシート設定という中でですねありまして、マッサージができます。今ちょっと動かしてみたいと思いますね。これで今これで僕の今こうちょうどですね、腰のあたりから背中のあたりに動きが出てきまして、まあ、寝ながらゆっくりゴロゴロしながらマッサージができる、本当にこう自宅のリビングにいるかのようなくつろぐことができるですね、空間となっておりまして、まあ、至れり尽くせりの車両となっております。今回はまた大阪の方にちょっと取材旅行みたいな感じで出てきております。お供の車がですね、メルセデスベンツの S クラス W222型のですね S300H のロングボディモデルをちょっとお借りいたしまして、今日はそれを持ってですね大阪の方に向かっております。ウー隊長、はい、これディーゼルの S クラスでございます。横に乗っててどうですか？全然うるさくないですよね。ディーゼルってなんかこうカラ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 いうイメージがあったんですけども、うん、すごい静かで、まあ、さっき僕ちょっと自分で運転してたんですけども、ディーゼルっていう風に感じるのが、踏み込んだ時後ろからこうなんていうんですかね、押されるというか力を感じる、うん、そこの力強さがでディーゼルっていうのを感じるのかなと思いました。そうだよね、実は私も乗っててこれわからない、今の状態でこれがガソリンなのかディーゼルなのかは実は判断しかねますね。この車に乗って明らかになんかこう分かったことっていうか、言いたいのは車はやっぱり新しいものがいいっていうのが正直っていうとこかな。このメルセデスは新しいデザインですね。メルセデス S から始まって
C、そして最近の E クラスと、これで C、E、S が同デザインの車になりました。外見で見る限り見分けがつかないくらい皆さん同じようなデザインになっていて、世界的には、まあ、車はサイズで選んでくれという、あとは一緒だよみたいな、そういう風潮が今あるかと思うんですが、メルセデスはやっぱりそこのところは乗ると分かって違いますね。これ昔からやっぱり昔はあの全く全部の車種が別の形をしていて、一目見てあこれは何クラスだって分からん。でも今回はパッと見た時に見分けがつかない、でもシートに座ると分かる、この辺はやっぱりさすがそのメルセデス・ベンツっていうのはそのとこだけは変えていない。これはあの今回これを乗ってて分かりますし、従来からまあいろいろ乗ってる方は皆さんこれ分かっていただけると思うんだけれども、やっぱりメルセデス・ベンツに乗ると次の上のモデルを目指すっていう、そういうなんか車は登って買いに来るっていう、そういうその 歴史っていうんですかね、そういう流れが今までありますね。今回も形は同じだけれども乗ると違う、その違いは一つ上のモデルは一つ二つ満足をまた与えてくれるという、その辺のメルセデス・ベンツの車作りのポリシーっていうのは私は変わってないんじゃないかななんて、まあ、そんなふうに思います。このようにですね、アンビエントライトが全部で7色ありまして、まあ、青系なんですけれども、この白系ですね、赤系、あと紫系とありまして、気分によってですね、この7色使い分けていただいて、夜の走行シーンなどでですね、素敵な室内空間を演出していただければと思います。ねえ、ブー隊長。はい。そろそろ250キロぐらい走ってきてるんだけれども、なんか全然疲れないね。疲れないですね、これはやっぱりなんか。なんか全くフラットで、であとあれだよね、横乗っててもドライバーの席だけかと思ったんだけど、助手席でも今感じたの。あのハンドルを切ってちょっと車に G がかかると、その遠心力に体を持っていかれないように、あのシートがサポートのとこに、サイドサポートにエアを入れるよね、うん、それ感じてる？感じてます。こんな機能あるんだっていうところにまずびっくりだよね。さっき僕も気がついたんだけど、リアの席のシートベルトさっきしたらちょっと肉厚だったんだよね、うん、でハタと気がついたんだけど、あれあれだよね、シートエアバッグ、シートベルトエアバッグってやつかな、うん、名前は正式名称は分からないけど、うんうん、ついてるとは聞いてた、うん、あの初めて見たけど、うん、まあ、そこまで安全を考えるっていうのもすごいなと、うん、それこそゆっくりおやすみなさいっていうことを言ってるようなもんだね、うん、すごいね。なんか至れり尽くせりというか、車が人を乗せてやってんだみたいなところってない？なんか、うん、なんかもう本当にこうやることがない、うん、あの全てが自動で、ワイパーも、まあ、当然ながら自動で動く、うん、車線をねちょっとまたいだら、うん、プルプルな振動して教えてくれる、うん、ライトも勝手につく、うん、もう何をしてたらいいんだろうっていうぐらいやることがない、うん、これでもうね、こう今の次の E クラスにはついてると言われてるような車線自動変更までやってしまったら、うん、本当にもう何をしていいのかわからない、うん、運転をしてするのが好きな僕らは、うん、なんかちょっともしかしたら退屈かもしれない、うん、運転席に座っていながら後席に座ってるような感覚、うん、なんかちょっとそれは寂しいような気もするんだけれども、うん、楽なのかもしれない。それはそれで、私はさっき運転してる時にディストロニックプラスはオフにしてたんだよね。最低でもやっぱりアクセルぐらいは踏んで、うん、ブレーキマシで踏みたいなと思っていて、それやらないと何にもやることないよね。その車はやっぱり新しいやつが良くって、ただしすごくだいぶ高価になってきたよね。でも
その効果の意味がそういうところに実はあるのかな。それに快適であって、あとは安全なんだろうね。だから運転するドライバーも車を信じることだね。特にこのメルセデスの S クラスなんていうのは車を信じていいと思わない。車を信じて乗っていると安全だよね。自分で前にだけ走ってれば、うん、車が近づいてきたら、うん、教えてくれるし、うん、最悪は避けてくれる、うん、自分が行っても、うん、教えてくれるし車線を戻してくれる、うん、だったら前すぐだけ運転ができればぶつからない、うん、っていうことはもうすごいことだと思う。これはでも反面こう言っちゃそのメーカーの方に怒られるかもわかんないけど、面白くないっていう言葉もちょっと出てこない。それは人間が何だろうな、そのやるべきことをどんどんそぎ落としていって、最終的に今何をしていたらいいのか分からない空間になってくる。自分で車を運転するっていう感覚がなくなってくると、車を運転するのが好きな人はもしかしたらちょっと今ピッピって言ったらちょっと早かったんじゃないの、進路変更しようとしたのが。これはいつもの自分の感覚だったらぶつからない、バックミラーにも相手は見えてたし、でもそこが多分ちょっと車との判断違いだね。判断違い、その車からすればまだ危ないよっていう、そういうことだよね。だから今みたいなもので普段の自分の何気ない運転をちょっと注意されたんだよね。だから車にね、今人間の感覚からしたら平気だって言ってるんだけれども、そういう甘えがもしかしたら事故になる。それであればこの車が安全だよっていうまで待ってて方が事故にはならない。それがあれだよね、メルセデスのメーカーが言っている人は必ずミスをするという、それにその前提に基づいて車の安全、こういう支援システムができてるんだよね。なんか今実際に教えてもらっちゃったね、実際にね。それでさ、まあなんか結論ってこともないけれども、最終的にはまあ、我々が特別なね、その偉そうに評価ができないけれども、やっぱりそれなりの価値のあるものかないのか、または なんつったらいいのかな、なんて評価する、価格にはふさわしい、もしかしたらそれ以上のものはあるのかもしれないけれども、そのメーカーの人にもしかしたら怒られる、メルセデス販売店の人にも怒られるのかもしれないけれども、S クラス僕は乗ってて、運転しやすいし、すごくいい車だと思うけど、運転するにはちょっと楽しくないということは、ブー隊長がさっき言ってたように後ろに座って寝てなさいってやつね。 S クラスは本当に人に運転をしてもらって後ろに座ってるべき車、そして寝ているだよね。寝ている、気がついたらもう目的地に着いている、そのなんだろうな、その客室乗務員さんがサービスはしてくれないけども、飛行機と同じ感覚でいいんだと思う、乗って、座ってれば着く、そんな車だと思う。これはそれ最後に安全にっていうのが少しついてくるよね、そして安全は買うものだみたいな、そういう考えってあるよね、ということはそんなことなのかな。だから、非常にいい車、いい車っていうか僕らが言うほどね、誰でも分かってるんだけども、後ろに乗ってるべき車、後ろに乗るべき車だと思う、ということで、今回の S クラスの我々の、感想はここまでということでいかがでございましょうか。はい、残りあとどのくらいなんだ、200キロぐらい、250キロぐらいあるのかな。安全運転で行きましょう、車に信じて任せていきましょうよ。それじゃあよろしくお願いします。お願いします。